大丈夫ですか？10度。おお、前漁船ですね。ペット漁船。はい、左で。あ、どうですか？よし。本当だ。いいな。ふざけてくるんだってしてるんだよね。てっちゃんあんまり人出てないな。おい、どう？最高だね。
아니야, 지금 이거 나중에 충분히. 코너は西成西の7分で4分ぐらいですか。はい。コスはバリアス。池江先生の出身です。今、湯島からエンジン。なんか下り。ようこそ。隣の交換並びに、経線機異常はありません。ブレーキ量が異常はあります。